皆さん、こんにちは。三峡ダムの決壊が現実味を帯びてきています。1万年に一度の水害にも耐えると言われていた政府の肝入り事業でしたが、どうしてこうなってしまったのでしょうか。今回は、四国の建設に関することから、上流の状況と下流の状況など、また、決壊したらどうなるのかについて、まとめてみました。最後までご覧いただけたら嬉しいです。三峡ダムはいつ作られたの？1993年、三峡ダムは着工された。2003年、1万年に一度の水害にも耐えると言われたが、2007年には、1000年に一度の水害に耐えるとされ、2008年には、100年に一度の洪水に耐えるとし、2009年に完成した。ダム完成後に、幹部たちは式典に参加していない。2010年には、三峡ダムに頼ってはいけない。と言われるようになり、2019年には衛星写真から見た三峡ダムが曲がってるという話がネットで話題になった。この件について政府も認めたものの、数センチだけ動いたという発言であった。四国では地震が起きるようになった。こういった地震や水害の原因に三峡ダムが関係しているのではないかと言われている。今年に入ってから6月22日以降降り続く雨の影響で、三峡ダム決壊への懸念が高まっている。とにかく大きい三峡ダム。ダムの長さ、つまり堤防から水が溜まり始める場所までの長さは、なんと 570km もある。巨大なダムである。これは東京から京都への距離がすっぽり入ってしまう大きさだという。またここまで大きいとダムに土砂が溜まりやすいと言われているし、地震や地滑りや水質汚染、生態系破壊の原因になっている。水質学・河川工学者の高坂理氏は、三峡ダムは10年くらいしか残らない、三峡ダムを作らせてはいけないという遺言を残している。2020年で11年目となるが、その予言が当たってしまうのか。そもそも四国政府の建設物って大丈夫なの？四国政府の建設は建設そのものが目的ではないかと推測されている。運用に目的を乱さないので、建設されたら終わりである。誰も乗らない新幹線などが存在しているのは、そういった理由である。莫大な建設費用を下請け会社に回し、孫請けは、孫請けに、その孫請けにと利益を分配していくので、建設物の品質が悪くなって当然であり、たとえ建設物が壊れても責任を取る人間はいない。さらに、アフターフォローも疑問がある。三峡ダムは、完成から11年経過しているが、建設物に関して行われる安全点検の検査が未だに検査されていない。当時のコンクリートの強度やダム建設技術にも問題がある。三峡ダムは完成した当初から2000箇所のひび割れがあると言われていた。ひびの長さは長いもので20メートルに及んだ。漏水問題もあったという。今まで四国で建設されてきたダムは、外国に輸出されているケースもあるが、中には10年以内で決壊するものも存在した。本来、ダムは100年以上の強度を考えて作られる。三峡ダムの上流はどうなっているの？四国では、6月の上旬頃から、連続30日以上の期間、ほぼ毎日大雨警報が発令されています。それによって、現在、三峡ダムの上流にある重慶は大洪水になっています。重慶は3000万人も住む大都市です。山に作った大都市で、三峡ダムが作られるまでは水害は一切なかったのですが、現在は洪水による避難指示がマンションの4階以下の人に対して出ています。三峡ダム以外にも複数のダムがあり、三峡ダムより上流にあるものもある。そのダムが決壊してしまうと、連鎖的に三峡ダムに影響を及ぼすのではないかと言われている。1000基近くあるダムのうち、メガ級の大きなダムが4基もある。最近の1ヶ月以上連続で雨が降ってるような状況では、地盤が緩くなり、地震が起きたらダムが崩壊してしまう可能性がある。上のダムが決壊すると、連鎖によるドミノ現象で、三峡ダムまで影響を与える可能性は十分にある。過去にも、万峡ダムという大きなダムがあったが、その上流にある60基のダムが壊れ、連鎖反応で決壊し、24万人の死者を出したという事例もある。
三峡ダムの下流はどうなっているの？岐阜市は全域にわたり冠水している。さらに下流にある武漢の水位も、現在では深いところで3メートルになる。たとえ3階建ての家でも、数秒で家の中に水が入ってくる。市民は早く排水して被害を最小限にとどめたいと思うだろうが、三峡ダムから放水される濁流がさらに追い打ちをかける。三峡ダムの放水量だが、その量はなんと1秒間に3万5000立方メートルにも及ぶという。7月7日の時点では1秒間に5万5000立方メートルにもなった。ここ1ヶ月で47億立方メートルもの水を放出した。この量がどれくらいなのか認識しにくいが、例えば日本の黒部ダムの最大放水量は1秒間に90立方メートルになるので、どれだけ桁違いなのかお分かりいただけるだろう。三峡ダムは現在147メートルに達しているというが、下流の市民のことを考えればあと20メートル上の175メートルは貯められるという。しかし発電と称して放水している。三峡ダムの強度に不安があるのだろうか。地震の危険性は？地震も頻発に起きている。ダムが地震の原因と言われてピンとこない人もいると思うが、実際に三峡ダムが建設されてから地震が起きるようになった。2020年の7月2日、四川省阿波県で地震があった。さらについ最近も地震があり、今年に入って14回目となる。地震の影響で地滑りのようにダムが決壊する可能性がある。また大きな地震が上流で起きた場合は津波が発生する可能性もある。その波が押し寄せて崩壊につながる可能性もある。もし三峡ダムが決壊したらどうなる？もし三峡ダムが決壊したらどうなるのか。三峡ダムの下流地域は中国の人口6億人が住んでいて、GDP の半分を占めている経済都市があり、農作物も作っている。中国経済は大きな損害を受け、この6億人が被害を受ける。長期的に考えると、食料危機や衛生環境も心配だ。しかし、日本も他人事ではない。東シナ海、黄海、日本海へと流れてくる。日本海は、瓦礫が蓄積し、死の海と化す。これは、日本にとって、海産物などへの大きな影響が出る可能性がある。というわけで、いよいよ心配になってきた三峡ダムのお話でした。C 国では、昔から政権が変わるときに天変地異が起きると言われていて、疫病、洪水、飢饉が発生すると言われているそうです。まさにそのごとく、疫病が蔓延し、水害が起こり、この時期に氷が降ったり、イナゴが大繁殖したり、いろんなことが起きています。これからどうなるか心配ですね。ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録もよろしくお願いします。またね。